誠にありがとうございます。今日は河野育代先生に私大変育てていただいておりまして、この日に皆様とご縁ができましたことを心より感謝いたしております。一生懸命歌わせていただきますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。それではオーケストラこの横に連れてまいっておりまして、向こうの後ろで聞こえることになっておりますので、どうぞご容赦くださいませ。ありがとうございます。いえ、あげなくて結構です。はい、ありがとうございます。では皆さんの協力をいただきまして、まず自然への祈りを歌わせていただきます。そしてこの歌を今年は東大寺の
子どもたちと大仏様に奉納させていただいたり、また九州の大変な地震の折にもこの歌で励まさせていただいたりしております。今日こうして来ていただきましたこと本当に光栄に存じます。さあ、今日は秋のひととき、芸術の秋、実りの秋でもございます。そして歌も秋の歌がいっぱいございますが、赤とんぼ、三木六平さんの歌、先ほども素敵な音楽かかってましたが、よろしかったらご一緒に歌ってください。安倍中丸様が作りました天の原、遣唐使として唐に向かわれ、奈良のことを思いながら作られたこの歌を岸浩一さんの作曲で歌わせていただきます。Oh
なご苦労があって日本の国が栄えていったんだなということを今年万葉オペラが上野誠先生の脚本で作られて改めて感じております。さあ次は日本人が主人公になっているオペラがございます。それは蝶々夫人です。その蝶々夫人の作られたプッチーニは桜桜の音楽をモチーフにして音楽を作ってくださっています。そして私がこれから歌わせていただく歌詞の中で「あなたを待っています」、これは私も東北の復興で歌わせていただいたんですけれども、いまだに見つからないお子様、そして家族の方をずっと待っているという方にこれを捧げさせていただきました。日本人の美学、待つということをテーマにこの曲が生まれたのではないかと思っています。さあそれでは「桜桜」から「蝶々夫人」をお楽しみいただいて、今度は皆様と歌ってまいります。
と命が湧いてまいりますので、どうぞお声をかけていただけたらと思います。今日は秋の歌から始まりまして、たくさん用意しておりますので、1番だけでもなぞっていただけましたらば、作曲者と作詞者の方が大変喜ばれると思います。では最初、今日は里の秋から始めたいと思います。お手元の歌詞カードをご覧いただけますでしょうか。里の秋です。そこの北先生の写真もありますが、もみじが美しいのでもみじに参りましょうかね。ハモれる方はどうぞ。高野達之さんと岡野定一さんの作られた名コンビの歌です。もみじお願いします。作詞によります外国の歌がございます。それは旅集という歌です。明治の日本の音楽は大きく変わりました。その時に生まれたのが次の旅集になっております。雲堂久慶さんが命がけで作った訳詞になっています。
はご病気になってしまいまして、訳詞ができないということで、自分が与えられたその使命ができないということで命を絶ってしまいます。けれども、こうやって訳詞が残って私たちが歌わせていただけるということに、歌への深い思いに大変感謝しております。さあ、次はですね、カナリアのページに参りたいと思います。さあ、このカナリアこそは誰が作りましたかと申しますと、青い山脈などを作りました西条八十さんの作詞でございます。そして作曲は浜辺の歌を作った成田為蔵さんでして、お母さんへの思いがたっぷりと込められたカナリアをご一緒にお願いいたします。カナリアかな。はい、これ叱られてですね、すいません。はい、違いますね。申し訳ないです。はい。皆様いつも歌ってらっしゃるので素晴らしいです。先ほどね、お好きでいらっしゃいますか。ありがとうございます。さあ、次はね、靴が鳴るの前に同じ作曲者と作詞者が作っている叱られてでございます。山越えて自分だけ歌いましょうか。皆様叱られることなんてないかもしれませんけれども、じゃあ同じ作曲者が作られました今度は靴が鳴るです。今でこそ皆さん靴履いてますけど、靴が履けるって本当に幸せだったんですよね。じゃあその歌を歌ってみましょう。お願いいたします。さあ、はい。お手でつないでの道を行けばみんな
して野口宇城さんのお弟子さんの中村右光さんがついています。じゃあみんなで歌う前に行きましょう。はい、夕焼け小焼けで日が暮れて山のお寺の鐘が鳴るのでお手手つないでみんな帰ろうカラスと一緒に帰りましょう。ありがとうございます。じゃあ最後子供が帰った後から子供が帰った後からはあり丸い大きなお月様小鳥が夢を見る頃は空にはキラキラ金の星歌えば命の泉幕ありがとうございました。この歌を次の世代の子どもたちに伝えたいと思っております。今日は本当にどうもありがとうございます。ありがとうございました。最後に、皆さんで大きく輪になって歌いたいと思います。申し訳ございません。お立ちになりまして、後ろの半円になるようにちょっとお並びいただけますでしょうか。よろしくお願いします。